こんにちは、花岡博士のバイオリンスクールです。音楽家を目指すレッスンシリーズ。今回はバッハの和音を弾く時の弓の使い方を取り上げたいと思います。クラシック音楽を専門的に学ぼうと思ったら、ある時期が来れば必ずバッハを勉強することになるでしょう。バッハを弾くためには古楽に対する理解が必要で、そのような知識や演奏に対する態度というものはバロック音楽ばかりでなく、古典派、ロマン派、近現代の音楽に向き合う時にももちろん大前提となってくるものです。つまりバッハを勉強することはバイオリンを習うということを卒業して音楽を勉強することを始めようとした時の基礎になるということです。音符を弾くのではなく、音楽の内容を音にするためにどのように考え演奏に移していくのか、学問と技術両方からアプローチをするレッスンとなっています。それではご覧ください。一番最初はどういう感じで思ってる？その和音のばらし方、4つの和音を2つ2つって感じでもないよね。なんとなくしたから、バッハは一番下の音をすごく大事にしなきゃいけないので、これだったらゲーセンのそうだよね。これは単独で弾いた方がいいね。重音じゃなくて、まずこれをしっかり出してから最後も上の層だけ伸びるんだよね。真ん中はちょっと重なるけど、だからあんまり2本2本とかで分けずにアルペジオにしながら真ん中を重ねて、最初と最後は単音になる感じでやってみましょう。最初の和音がやっぱり硬さが感じるんですが、もうちょっとアルペジオっぽくしてみようかな。最初の層は単独で、その後急激に移弦しないでアルペジオで最後層を残す感じに。そうだね、そう、こういう丸い感じになるというね。さっきちょっとカクカクしてたんだね、角が。今良かったと思います。そうだね、その1度と5度の違い、重さの違いだね。重さの違いがもっと出るといいんだけど、和音ってなると毎回重くなっちゃうと違いが出ないよね。でこれ難しいのが、4和音が1度で3つの和音の時が5度だから逆なんだよね。音が少ない方を重くしないといけないってことになっちゃうので、それが難しいのかな。4つの時はそんなに重くないんだね。でこういう重さをもう真ん中まででが勝負ね。ここで重さかけないともうそれ以上大きくできないから、コマに近づけて、で薬指に重さをかけて、感じわかるかな。1度の時はその威厳のタイミングも違うのね。こ
これ終わる時だけど、で終わるとこれだと収まらないから、どのぐらいその舌を伸ばしてどのタイミングで威厳するかっていうのも考えながら。あ、そうだね。で、最後の1度と最初の1度は音は一緒だけど、長さが最初の1度はタイもあるし、すごく伸ばさないといけないから、あんまり先で威厳するとちょっと足りなすぎちゃうね。真ん中ぐらいで、ソにたどり着いてるといいかな、A線のソに。で先半分でソを伸ばせるよね。そしたらで最後の一度はもう先に行ってから威厳するので十分間に合うので、もう一回やってみましょう。そう、そのバランスね、全然違うよね。下半分で威厳するのと真ん中で威厳するのと先で威厳するのと全然雰囲気が変わるので、だから3種類出てくるのかな。最初はタラララ、この辺だよね、威厳するので、2個目と3個目は元で威厳するよね。で最後のワンは先で威厳するのかな。そう、それはコントロール今できてたので全然表情は違ったね。重い和音と軽い和音の違いがやっぱりもう少し出るといいよね。で多分指の使い方はこの前やったから良くなってるんだけど、重い和音がこの重さのかけ方がもうちょっと重くなるといいね。5度の時にもう一回最初お願いします。そうだね、4つ目はそんな感じでいいよね。あれかな、重さかけると音が潰れちゃいそうであんまりかけられない感じ。今そんな感じだよね。人差し指で重さかけようとするとここ潰れちゃうんだけど、薬指でかければ大丈夫なのね。ここに重さをかけ絶対にこの手首が手よりもこう下がらないように注意して、下がるとやっぱりギーってなるので、手首上げたままここにこの重さをここに持ってくる感じね。そうだね。で今最初の和音良かったよね。でソラ、ここのぶつかってる重みがちょっと足りないので、だからソはイオンってことはソをテヌートだと思って弾かないといけないね。ソよりファの方が小さくなるように、ソに寄りかかるんだね。イオンのイは寄りかかるっていう感じだから、元をゆっくり使わないと足りなくなっちゃうから、この辺ゆっくり使ってこの薬指をしっかり押さえて弾くと元が重さがかけられるからやってみて。
和音のとこだけもう一回弾いてみましょう、最初から。ああ、そうだね。そのぶつかってるところの、今最初が大きくてすぐディミヌエンドしちゃうんだけど、ぶつかってるところは緊張を保たないといけないので、ディミヌエンド、ダウンでディミヌエンドしないようにっていうのが難しいんだよね。すごくゆっくり使わないとすぐちっちゃくなっちゃうから。だったらディミヌエンドしていいけど、ソの間はキープしててね。でこの次の3つ目の和音もレとドがぶつかってるので、ドを伸ばしてる時はで小さくなっちゃうと緊張感が出ないから。ドはしぼまないようにできますか？もうちょっとだね。今1度の時は良かったです。それでここ5度の時のここもちょっとゆっくりね、そのソドを重音で弾く時をゆっくり弓を駒に近づけて重さをかける。そう違い出てきたね。で今は続七の2回の続七の違いが、もうちょっと欲しいので、ラからレに上がった方が大きくしたいから、これよりもこっちが大きくなるように。やっぱドファを伸ばしてる時の弓の使い方だよね。どれだけここで節約できるかね、弓の元で。だからレを弾いてからなんだけど、これは本当に少しですぐA線 A線に移弦してで重さかけてゆっくり元を使えますか？そう一度はそれでいいんだよね。やっぱりねドファを弾いてる時の弓が速いね。まだその弓の速さっていうのは思ったよりも変えないと。極端に言うとドがタイになってるんだけど、8分音符のドで半分ぐらいまでで、タイのドで真ん中から上を使うぐらい最初ゆっくり使ってみてください。その配分でいいね。もう、真ん中を越えたら重さかけられないので、8分音符は下半分で弾くぐらいのつもりがいいですね。だからさっきのソファーのソも下半分って感じかな。ソも下半分で弾いて、真ん中から上でファーで、一度の時は逆なんだよね。早く使っていいから、一度の時は逆に先半分で移弦するぐらいのつもりでいいので、そこはそんな感じで、その続き、そこの3和音シファの後、これはどこで移弦するパターンだと思う？これぶつかってるね。ぶつかってる時は重さかけたいので、どこかな？さっきの4つの和音のどれと同じ感じ？そう2つ目と同じ感じね。だから元の元で移弦して、これゆっくり使うっていう
弓の使い方だね。ソラシドレミから来て一番衝撃的なの和音はやっぱりここだから。まあそれは感じるのが一番だよね。テヌート。これはミとレがぶつかってるんだよね。でミとレがぶつかっていて、しかもミがフラットだから半音でぶつかってるからよりものすごい摩擦だよねこれ。ミとレって。ミがナチュラルだったらそこまでじゃないけど、ミがフラットだからこれを表情を出せますか？そうそういいです。で、真ん中で膨らんでまたしぼむ感じがいいかな。最初大きくしちゃうとそれ以上発展しないので。32分音符が3つ分だよね。レは32分音符が3つ分で、2個目で膨らんで3つ目でまたしぼむっていう感じかな。レっていうそういう形を作れるかな。そう2個目で押せるようにやっぱもうちょっと最初ゆっくりね、弓の使い。やっぱり最初が早いね。123ってことね。123 123。移弦してから弓を押す。ここは重さかけずに、ここもまだ大きくないね。移弦した後膨らまして。そう必ずこういう形を作ろうと思って、だから一本のまっすぐじゃなくていつもこういう形ね。でその膨らませるのがどの辺に来るか、初めの方で膨らむか終わりの方で膨らむかいろいろあるけど、この場合は123か真ん中で膨らむんだね。最初弓早く使っちゃったらもうしぼむことしかできないので、その速さと圧力のコントロールだね。